さんこんばんは。ヘタレチャンネルです。焚き火やってます。すげえな。じゃあお湯沸かしてコーヒー飲もうか。これで言え。ほんでクラッシュして倒れちゃったらもうアウトです。どうでしょう。まあね、お湯が沸くまでゆっくりじっくり待ちましょう。あ、やべやべ。
音的に沸いてんだこれな。絶対沸いてるよなこれ。じゃあね、モンカフェ飲もうよ。やばそうだな。どうだ。ちょっと待てよ。暑いかな。あ、大丈夫だ。大丈夫だ、大丈夫。やべやべやべ。すげえ倒れてんじゃん。ちょっとこれを外しちゃって、はい、モンカフェ入れました。はい、じゃあいただきます。うん、うまい。うん、あったまる。うまいな。なんだこれ。冷めちゃったのか。よし。よし。Good. だな。
はい、乾杯。おお、怒ってます、怒ってます、怒ってます。